もともと小学校を卒業前ぐらいに介護福祉士になりたいなとは考えてはいたんですけど、なんか踏み切れなかったんですよね。その時親にもちょっと反対されてたとかも、親がちょっと老人嫌だとかいうタイプだったので、反対されてたのと困って、でも一応高校の私立滑り止めだったんですけど、そっちはあの福祉科のある学校を選んでて、でもまあ家庭的な事情とか金銭的な事情とかで公立も受かってそっちに行ったんですけど、その時な、私立行ければよかったなって今はちょっと思いますね。で前の仕事をして1年経った時に、祖父が入院してたのが特養に入ることになって、その時に俺はそんなところに行きたくないって祖父が泣いてしまったのがやっぱり一番のきっかけだったかなと思いますね。だいたい6時50分に起きて身支度をして7時25分に家を出て、細かいなで7時45分ぐらいに自転車こいでここの施設に着いて着替えて、8時からお仕事で送迎に行って、送迎がだいたい9時から9時20分ぐらいの間には施設に戻ってきて、それから10時ぐらいまで利用者様にお茶を出したり、最近は朝の挨拶とかがあるのでネタを絞り出したり、あと朝の会でその頭の体操っていうのがあるのでプリントを用意したり、朝の準備をしますね。それから10時から10時15分の間に朝のミーティング職員のをして、それから終わり次第11時半まで朝の会で体操をしたり、その頭のプリントをしたりで、その間に湯飲み下げたり、そのやってる人のチェックをしたり、チェックが大変なんですって名前誰がやっているのか、そうなんです、今座ってる人のところにあの人いない、この人いないとか、あの人やってるって全部こう名前のやつでチェックをして、まだ半分、3分の1ぐらい覚えられてない人がいるので、特に後ろ姿だと分かんないんですよそういう時はどうするんですか、職員、他の職員の、職員の職員の先輩の職員に聞いたり、あの名札が席のとこに置いてあるのでちょっと様子見に行きがてら名前確認しに行って、で11時半からお昼、利用者様と一緒に食べて、で1時間休憩して午後のプログラムです。あ、利用者の方と食べる時間と休憩時間は別なんですね。一緒です。あ、一緒で、一緒です。あ、その中に含まれてる、含まれてます、1時間、うん、でから午後のトイレ誘導、午後のプログラム、おやつ配膳、で中送迎、3時で帰る方がいるので3時の、まあ行かないんですけど、うん、行って、その間に体操したりトイレ誘導したりで、プログラム2をして終わり、うん、で学校に一回家に帰って学校に行く感じ、うん、で学校が9時20分まで、うんうん、そうざっくりいきましたでもとりあえず一人で結構できたらいいなって、介助も介護もいろいろの指示待ちにまだなっちゃうので、聞かないとできない、まあ聞いた方がいいとは思うんですけど、聞かなくてもやっぱできるようになった方が現場として使える人間になるし、そのご利用者様の要望もいち早く、1秒でも早く叶えてあげられるのかなとは思います。